皆さんこんにちは、ピボットの国山ハセンです。さあ、ブックダイジェスト、本日のゲストは元吉本興業ホールディングス取締役の谷良二さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。谷さんは今回この M1 始めましたを書かれて、はいはい、今日お越しいただいたわけですけども、はい、驚きました。あの M1、 一般的にはしんすけさんが作ったっていうこともよくね、有名で言われますけども、語尾にしんすけさんが M1 を私と谷と2人で作った宝物ですって書かれてまして、はい、谷さんがまさにこう裏方でといいますか、M1 を作った、ねね、張本人ということですもんね。まあ、しんすけさんが表に立ってた方が番組としてもね、イベントとしても絵になるんで、はい、まあ、僕らは陰で裏方としてやってました。はい、しかも後書きに、うん、しんすけさんの言葉が入ってるじゃないですか。そうなんです。2011年から、はい、あの一切出なくなっておられたんで、まあ、絶対に断られるっていうかね、怒られるんじゃないかぐらい思ってたんですよ。そうじゃなくって、自分の中にこうずっとわだかまりがあったと。M1 は俺が作ったみたいに言われてるけども、実は谷と二人で作ったもんだっていう、そういう思いがずっとあったんで、それはもやもやしてたんで、よかったみたいなことを、うん、はい。すごくね、感動して、お前、泣きそうになって。本の中にもありましたけど、うん、本当にあれですか、携帯のこうメッセージで。そうなんですよ。メールとか、LINE とかを全然やって、ておられないみたいなんで、ショートメールで、はい、で次から次に来るんで、俺帯にしてはもうはるかに超えてるんで、また電話かかってきて、こんなもんでいいかなって、はい、いや長すぎますよって言って、帯だけじゃなくて後書きにしてもいいですかって言ったら、はい、あ、やってくれやってくれって。だそれこそ M1 をこう立ち上げる時っていうのは、谷さんは40代前半だったんですよね。はい、漫才プロジェクトを作れと、いうことで、で誰がいるんですかと聞いたら、そのお前一人やと言われて、え、一人のプロジェクトってあるんですかっていう。まあそんなところから始まって、まあ漫才をちょっと立て直せと。うん、まあその頃全然漫才っていうのが低迷してて、うんうん、もう世間の人から忘れられた存在だったんですけど、うん、吉本の全部の漫才師と面談をして、どう思ってますかと。漫才のことをどう思ってるんですかっていうことをちょっと聞こうと。で聞いたら、ベテランさんも若手もみんな漫才がしたいから漫才師になったよ。うん、漫才が好きやから漫才師になったんで、漫才をやりたいですというふうに、みんなそういうふうに答えてですね、これはもしかしたらなんか可能性あるなっていうふうに思いました。はい、結果的に第1回で優勝する中川家は、はい、その時どんな思いだったかって覚えてます、うんうん、中川家はだから最初は参加エントリーしてこなかったんですよ。でなんでせえへんねんみたいなことを言って呼び出して、はい、うん、参加しないといけませんかみたいな感じだったと思うんですよね。はい、どうせ賞金1000万とか言ってるけど、あ、なんお世話やなって終わるやろうなっていうふうに思ってたと思うんですよ。中川家は本当にもうそんなに言うなら出るだけ出ますわみたいな感じでしたね。うんうん、あ、はい、でそこからまさに1回目が成立するまでのストーリーが細かく書かれてるわけですけど、はいはい、実際にはどういうふうにまず動いていったんですか。まあ、1人の段階から、はい、1人もう、しばらくしてもう1人入ったんですね、はい、後輩が。でまあ、2人でいろいろやってるんで、小さな劇場で、ナンバーグランド花月とベース吉本っていう若手の劇場で漫才計画っていう、はい、イベントをやり始めて、まあいろいろやってたんですけども、まあ、1980年81年ぐらいに漫才ブームっていう大きなのがあったんですけども、あんな風な大きなうねりブームっていうのは作れないだろうなっていうのは、寛平さんに、狭間寛平さんにその話を聞いてもらおうと思って、はい、番組収録してるところを訪ねて行って、はい、マネージャーされてたんですね。マネージャーやってたんで東京の時代に、ね、はい、まあ、寛平さんと話をするとね、ほっこりするっていうかね、気持ちがゆったりしてくるんで、慰めてもらうぐらいの感じで行ったんですけど、でまあ話をして元気になって、で帰ろうとした時に隣の楽屋を見たら、島田紳助って書いてたんで、あ、じゃあ紳助さんにも挨拶していこうと思って、で挨拶したら、はい、うん、どうしたんやって言われて、実は漫才プロジェクトというものを作りまして、漫才を再興するというか盛り上げるためにやってるんですって言ったら、紳助さんがあ、それはいいことやと、うんうん、すごくいいことやって言ってくれてね。しんすけさんもしんすけりゅうすけっていうコンビで8年やったかな、8年ぐらいしかやっておられなくって、はい、でもう辞めてだいぶ経ってたんで、もうすっかり漫才のことを忘れてるんだろうなと思ってたんですけども、いやそうじゃなくって、自分の今があるのは、まあ、漫才のおかげやと、うん、漫才師として育ててもらったの でそれを8年で辞めたんで、何かその漫才界に恩返しっていうか、まあ、したいというふうに思っておられたみたいで、2、30分多分話してた。楽屋でね、ふーっとやってて。はい、ほんならこう、ディレクターが呼びに来て、あ、もう本番ですって言って。そうですね。そうなりますね。そうなんで、はい、で、あ、じゃあまた来ますみたいな、はい。3日後ぐらいに、また違う番組のところに行って、はい、で、また話を、続きを話を。それまでのその、しんすけさんとの関係性っていうのは、うんうん、谷さんとはどういう？東京時代にその、しんすけさんのチーフマネージャーやってたんで、はい、ずっと、まあ、付き合いはあったんですよ。はい。はい、
漫才の話なんてほとんどしてないんで、しんすけさんがそこまで漫才に思い入れがあって、そんな風に恩返しをしたいというふうに考えておられるっていうのは初めて知って、はい、新人の若手のコンテストをやろうと、漫才師の若手のコンテストをやろうという、そのしんすけさんが言ったのは、その賞金を1000万円にするんやと、うん、金の力で漫才師の面をはたくんやっていう、あんまりあのいい言葉じゃないですか。あの、はい、これは、本質というか、ね、これはしんすけさんが、ね、はい、その例えばその番組を1本あのもらえるとかね、なんかそういうふうなもんじゃなくて、もう実質的な金の力で参加させるんや、うん、バイトをしながらあのやってるっていうのがほとんどだったんで、それはもう1000万っていうのはもう桁違いですもん ね、うん、人生が変わる大会になるっていうのはもう、そのある意味お金の力で見せつけるというか、そうですね、じゃあそれでいこうということ で、ね、谷さんが主軸となって動いてるんで、はいはい、その動きは新助さん関わってないんですよね。ああ、関わってないですね、はい、審査員誰にするっていうのはね、そこがとにかく重要だと、ね、はい、まあそれまでの関西のコンクールなんかはそうなんですけど、あのもちろんその漫才に携わってたあの漫才作家とかお笑いの関係の人とかも当然審査員に入ってるんですけど、あの中にですね、そのなんかもうどっかの大学の先生とか、ね、はい、作家とかね、全然お笑い関係ないやろっていうような人も審査員の一人に入ってて、で、あの選考されてたんでね、でまあ出場者が5組やったら5組がネタをやって、でネタでも終わってから、あの審査員は別室に移動して、でそこで話し合いをして、で後から、優勝が誰それですっていう発表をする。密室で何が話されてたかわからないし、あの誰がどういうふうなことを言ったのかとかでも一切わからないわけですよ。あので、優勝だけ、うん、優勝者だけ発表されて、でこのコンビはすごくここが良かったみたいなことは言われるんですけど、他のコンビに対してはあんまり。でそういう、まあ、審査の仕方で、あの新助さん自身も新助龍介で低い評価をされた経験があったから、はい、そういうのだけは絶対やめようなっていう、元漫才師とか漫才に関わってるとか、まあ、現役の漫才師も含めてお笑いに関係してる人とかを審査員にしようと、うん、それは決めてたんで、でそれ当たっていくんですけど、まあみんな断られてですね、ほとんど断られて、でもその中でも松本人志さんが、はい、うん、まあ、結果的には審査員を務めてくださる、ね、ということになったと思うんですけど、はい、うん、それも新助さんも一緒で、あのみんな思ってたと思うんですけど、はい、まあ、引き受けてくれるかどうかなんですけどね、うん、これだから面白いのが、その谷さんがまずこう交渉しに行った時は、うん、はい、OK とも NG とも言わないみたいな感じだったんですよね。もごもごしてたんですよ、なんか、ね、やってよって言うても、いやもうなのかねとかこれはどっちなんだみたいな感じで、 それでたまたま、そのたまたまというかね、それはね、松本慎介っていう番組で、はい、慎介さんと松本君がやってる番組やったんですで、本番前に僕がこうずっとお願いしてたの、はい、でスタジオに行く途中で新助さんが来てね、あやってるなっていう感じでこう来てね、松本君こうお前やらなあかんなみたいな感じでまあ言ってくれて、はい、いや、やらんて言うてませんよ、はい、やりますやりますみたいな感じで言ったんですけど、最後はまあ本人もやる気はあったと思います、うん、はい、最後の一押しっていうか、はい、やっぱりまだ若手なんで、はい、言うてもその辺での躊躇はかもしれないですね、まあ、自分でいいのか、うん、まだ現役やしね、そうですよね、現役の人間が、現役の漫才師がその漫才を審査するっていうことに対して、もしかしたら、うん、そんでいいのかなっていうのはあったかもしれないですね、でも新助さんが言うなら、う、ね、まあ、やってくれって言うんだったら、はい、あのやりますっていうことで、うん、ね、松本さんがついに OK というふうになったんですね、はい、だからその時もう、まあ最初からですけども、うん、松本さんも絶大な人気で、うん、まあ、カリスマ的な存在ですもんね、そこはじゃあ松本さんがいいっていうのはもうあのお二人で、新助さんも含めて、そう、ね、話されて、はい、だからあのもう新助さんと松本君がいれば、ね、はい、まあもう大きな大きな、はい、うねりができるんじゃないかっていうのはあります、ね、そうですか、私志らくさんと仲良くさせていただいたんですけど、はいはい、いつも嫌がってました、だから今新助さんあまりにもプレッシャーが大きいって言って、審査できないっていう決まってしまうんですもんね、はい、その漫才ね、はい、うん、放送する枠を確保しないといけない、大阪ローカルとかね、吉本だけでとかやったら、まあ多分何とでもなったんですけども、僕はそれでは絶対ブームは起こせないと思ったんで、絶対にその全国ネットで全部当たったんですよ。はい。うん。まあ最終的に全部断られて。日テレはどうですか？日テレは、はい、日テレはね、あの、お願いに行ったのはご存知かどうか知りませんが、あの、土屋さんっていう、はい、あの、有名な電波少年で、当時、あの、すごい、当ててた人で、はい、僕はその企画を持って行った時に辻田さんがその僕はそういうのはあまり面白くないと、うん、なんでですかって聞くと結果は決まってるでしょって言って言われたんです
いや、結果は決まってませんよ。誰が優勝するか分かりませんよって言ったら、いや、誰が優勝するか分からないけれども、誰かは優勝するんでしょと。あ、それは決まってるでしょ。はい、いや、それはまあ優勝決めないと、そのためのあれなんで。だから僕はそれが面白くないんですって言って。だからその優勝者がなんかさらわれてね、どっか連れて行かれるとかね。はい、そんなやったら面白いけどもっていう、まあ、あの、電波少年の意味ですよね。それから、いや、まあそうですか、みたいな感じで。それも何ともしようがなかったですね。でも最近ね、あの、この本出して、はい、あの、Facebook に僕書いたらですね、はい、あの、土屋さんがコメントしてて、はい、え、僕が断ったから M1、あれなんですか。僕が断ってなかったら今頃 M1 は日テレでやってたんですかって書いて、いや、そうですよ、って書いて。とか、そんなこと言ったんですかねとか。覚えてないです。覚えてないというかね。うん、僕としては、それは筋は取ってると思ったんですよね。はい、その土屋さんの、うんうん、あの、言い分がね、あの土屋さん流の、まあ、テレビマンとしての筋なんやな、制作論っていうかね、うん。と思ったんですけど、あの、なんか土屋さんは、とか言って、なんかすごく。後悔されてましたんで、例えばフジテレビとかは最初少し、はい、まあ、乗り気というか、いいですねっていう話だったんですけど、そうですね、技術的な部分、あの、見せ方のところで、はいはい、あ、これは違うかなっていう、そうですね、あの、ザ・漫才というその、前の漫才ブームの時に、はい、あの、中心になって漫才ブームを起こした番組って言われてるんですけど、それをまあ復活しようという形でザ・漫才ヤングライオン杯というのをあったんですけど、はい、リハーサルの時におかしいんですよね、キングコング火事が、あの、なんかね、なんか変なことやって、うん、何だろうなってマイクサンドマイクが入ってなかったんですよね、はい、これはダミーで置いてあるだけで、はあ、ああそういうことだったんですね。でキングコングのネタでこうわーっと近づけて顔を近づけて、はい、マイクでガーッという声を出すネタがあったんだけど、わーっとつけて大きな声出してもならないわけですよ、はい、であれと思ってで首をかしげてたんですね。で聞いたらそのそんなんやと、うん、これはダミーやと、でそれはダメダメってこれは活かせる、はい、ザ・漫才を撮ってたフジテレビですらこんな簡単なことっていうか基本ができてないなっていうので、はい、そうするとじゃあ今度テレビ朝日って話になるんですか、はい、じゃあうちでやりませんかと言っていただいて、朝日放送もあの全国ネットの枠持ってますので、はい、あ、ほんまですかっていうことであの朝日放送に決まったんです。それでついにだから実現できるってなって放送日迎えて、うん、もう放送日は どんな心境だったんですか。 M1 の放送ができて8ヶ月ぐらいですかね、はい、4月それは感激でした、まあ、無事に終了して、はい、もう安堵感っていう感じでした。そうですね、はい、中身もすごく面白かったし感動もあったし、はい、みたいな感じであの、うん、長く優勝したし。一番苦労したことは何ですか、こう実現に向けての。最初にその、うん、やれって言われて一人でその時がやっぱ一番なんか寂しいというかね。ああでそんな時にあのやっぱり一人ですけど後輩がついてくれて、で彼があの橋本君っていうんですけど、そのすごくめっちゃね元気なやつで、あのそれはすごくあの励みになりました、はい、一人で最初言われた時はそういう意味ではその、はい、プレッシャーもあるし寂しさもあったんですけど、はい、そう大きかったですね、うん、その後輩の年っていうのが、はい、そうなんです。それがねすごく嬉しかったですね、あのその力になりました、ね、はい、彼がここまで続くと思ってましたか M1 は。いや思ってなかったですね、はい、というかいつまでやるつもりですかっていうかいうのを、まあ、最初の頃言われたんですけど、前の漫才ブームがね、まあ、2、3年で終わったわけですよ、はい、だから今回も5年ぐらい続けたらいいな、続いたらいいなと思ったんで、はい、ま、全然そうおっしゃるところがどんどんね、はい、あの他のもできたりして、うん、芸歴は15年になったんですけど今エントリー、そうなんですよね、その点はいかがですか。あ、まあ、それはね救済措置としていいと思うんですけども、はい、ただいつまでもその15年は良くないっていうのが僕の、あ、はい、考えてる、うん、やっぱり10年っていうのはね区切りがいい年なんですけど、10年っていうのはちょうどそのネタのセンスとそのテクニックの両方が出来上がるのが10年だと思うんですよ、はい、はい、だからそれがもう15年となるともうそういうテクニックをものすごく積み上げてしまう、うん、なんですよね。だからネタはまあ平凡なネタでもそのテクニックの部分ですごく、あ、うん、あの、ある程度もうスキルがある状況になってしまうので、まだ若い子は、はい、あの、なんぼネタが面白くても、あ、そうか、フリーですよね。そうなんですよ。テクニックが、あの、下手なんで、M1 ってその新しい才能を見出すもんだと思うんですよ。はい、で、新しい漫才を、はい、あの見つけ出して皆さんに届ける。ところが、その15年にしてしまって、15年選手と、その、例えば5年選手とかね、8年選手が戦うと、圧倒的にこの技術のうまさで、はい、こっちの方が面白いと感じてしまうんですね、はい、騙されるんですよ。ものすごく才能のあるコンビが、才能あるのに技術が下手やから、こっちの15年の10年超の選手が入って
来ると、選手、漫才師が。やっぱりここら辺は落ちてしまうので、才能を潰してしまってることになるので。前の漫才ブームの時ね、はい、もし M1 があったらね、あの漫才ブームで出てたね、あの時と B&B とね、はい、2ビートでしょ、ボンチ、新助、龍介とか、三郎四郎とか、もうみんな10年いないんですよ。はい、であの辺が、漫才ブームを作って、もう上方漫才大賞とかも取ってたんですよ、はい、その10年以内。だから10年以内っていうのはもう才能がすでにもう開花上がってるんですよね。僕はやっぱり10年に戻した方がいいんちゃうかなっていう。まあ1年ぐらい猶予期間を設けてね、はい、うん、そう言わないんですか、そういうの。ちょこちょこその仕事ないですよ、ね、いやそんなの僕も、うん、やめてさすがに一つ一つの実現までのストーリーを見てると、うんうんうん、ゼロから本当に1作ったわけじゃないですか。そういうビジネス、まあ、しかも大きな組織で、うん、ゼロから1をこう作る上での必要なことっていうか、まあ、信念っていうんですかね。かっこいい言い方をすれば、やっぱり漫才っていうものが僕は好きやったし、漫才面白いと思ってたんで、これをなんとかその世間の人にも見てほしい、もう一回そのブームになってね、漫才師が脚光を浴びるように なってほしいなっていうのがあったんで、それ、まあ、その思いが強かったんで。あと、これ本当に個人的な最後質問なんですけど、はい、私そのテレビ業界にいる時から、はい、新助さんすごい好きだったんですよ、うん、そのリスペクト、もちろんその小さい時から見てるっていう意味で、はいはい、その MC とかそのトークスキルは、はい、まあ、どの世代もそうだと思うんですけど、うん、その身近にいた谷さんから見る新助さんの凄さっていうんですかね、うん、まあ、人柄。いやもうそれはもう皆さん感じておられるのと一緒で、だから僕、まあ、漫才師として最初にね、はい、見たんで、漫才も好きだったんですよ。僕新助龍介の漫才すごく好きで、仕事に入って、まあ、間近に接してですね、切り返しが早いですよね、こういったことに対する。あ、うん、それは新助さんとかさんまさんとか、ね、ダウンタウンの2人とか天才はいっぱいいるなというのは思いましたね。本当に大谷さん、今日貴重なお話を、はい、どうもありがとうございました。